心はゆるっと、着付けはシャキッと、着付け大好き山宮ひろ子です。こんにちは。今日も帯結び解説いっちゃいます。じゃじゃん、これです。なんだお太鼓かいっていう声聞こえましたよ。でもふくらすずめよりずっと簡単でさらっとできちゃって時間も短くてできます。ぜひぜひチャレンジして上品なお嬢様の帯結びにお使いください。それではいっちゃうよ。さて、本日は手が上、タレが下で一結びしています。この手が上なのは自由にやってみてくださいね。そして結び目を帯の上線に乗せる、ここまでやっています。そして三重仮紐をゴムの部分ピロンって伸ばしてセッティングです。で、結び目をしっかりまず開いてくださいね。これ手の結び目。そして手先からパタパタ屏風ひらです。パタパタ屏風ひら、そしてですね、一手分ぐらい残ったところで一回寄せて、もう一回寄せて、クリップで留めています。同じこちらも一回寄せて、もう一回寄せて、このような形ができるようにして、こんな風にパタパタ屏風ひらで作っています。これは手の長さに応じてでいいと思います。この部分がまあ15センチぐらい残るようになっていれば、3つしか山がなくても OK ですよ。そして3本全部に裏を見てかけます。3本全部に裏を見てかけてください。そして2本外しといて、この1本にかけていきますよ。くるん、こちら側もくるん、クリップを乗り越えてかけました。クリップ外しちゃってください。今上向いてますよね。裏が上を向いてます。これをもう一回転、手前に両方持ってくるんとさせてください。そして上に表が出るようにしますよ。上に表出ましたか？こんな風に。こうやって左右対称のちびリボン、ここにできましたか？でもこの時点で右と左の羽の大きさ揃えておくと、後から手間が省けます。キュッと真ん中、強めに締めておいてあげると、緩みがなくて安心。こんな風になってます。続けていきます。しっかりまた垂れ元開いてあげて、で、カチッとはまるように反対側に垂れ元を倒して、裏を全部見ていきます。全部裏を見ていって、そして、お太鼓分50センチぐらいですね。ここ3分の1、3分の1に折って、で、残っていた三重仮紐手前2本に全部かけてください。狭めにしっかりと作る3分の1ですよ。で、50センチ引き抜きます。ここでね、お太鼓ができる分あればいいってこと。ふくらすずめを作る検定用のサイズより、ちょっと小さめで可愛らしく作ろうと思ってください。で、このまま上げて、まっすぐ上げてね、肩に預けます。残った分で、
羽を作っていきます。肩幅よりも広く残っている必要はないです。少し大きな残りすぎだなと思ったら太鼓の部分を増やしてあげて構いません。で、左右に開き、真ん中が背縫いに来るようにセッティングをして右と左に振り分けましょう。そして折り上げて3分の1を持ってパタパタ、向こう側もパタパタ、こうして溝ができたら向こう側を拾い上げ、こちら側を拾い上げ、後ろ側を握ってバッテン止めをします。その延長線上でこの取ったひだの延長線上を反対側の羽でも拾い、向こう側を拾い、こちら側を拾います。この時太鼓の根元が流れて斜めになってしまわないように注意しましょうね。そして溝を確認して、全部同じ深さかなって確認できたら裏を見て握ってバッテン止めしていきます。バッテンの根元はできるだけ根元にかけてあげて、いらないものは帯の胴の中に入れてあげます。この時に真ん中、背縫いの真ん中から同じ長さに羽ができるようにしつらえてあげます。ちょっと違ったら真ん中のバッテン止めのところで調整してみてください。太鼓の根元が斜めになってしまわないように、この羽は両方つながっているので片方引っ張れば片方は短くなる、そういうことですから、同じ長さにするためには片方引っ張り片方引っ張りを繰り返していると、いつまで経っても同じにならないので、真ん中を調整しながら作っていってください。左右にかわいいこんな羽ができましたか？続けていきます。お嬢様の襟に預けてた真ん中を下ろしてみましょう。そして真ん中にあるかなを確認してみてください。そうしたら枕です。私この富士枕使っていきます。ちょっと便利なんで、いろんな方向にいろんなように使ってください。ふくらすずめちゃんだったらこう作りたいけど、使いたいけど、こうやって逆さに使います。逆さに使う場合は、全部この羽を上げて、羽の根元を胴の中に入れたら、羽を枕でぐっと上げてあげて、そして、胴の中に薄い方を差し込みます。そしてこのように羽を上げて、太鼓の落ちてる場所が体の真ん中であることを確認して、それから前に回します。枕の紐は帯の上線を通っていきましょう。脇も帯の上線を通って、前でしっかり締めて、おへそ目指して、その紐は沈めていってくださいね。前がおへそを目指して沈めていっていることにより、前が下がるということは、お背中側が上がっていくことです。
なのでより一層枕は高い位置になってきますから、安心してお腹に沈めちゃってくださいね。脇も帯の和線よりも中に沈めておいてあげるとお嬢様は楽で、右と左が同じぐらいかなってまた確認をして、ここで箱ひだを広げてください。この中で確認をして、真ん中に落ちるように確認をしたら、布目が正しく降りてるかどうか見てみましょうね。で、帯揚げをしてしまって、ちょっと見ていただくとわかるんですが、この枕は帯の中に薄い方が入るので、絶対枕が落ちてきてしまうことはないから安心ですね。そして帯の締まりも良くなります。そしてここから30センチはいらないと思います。小さめだったら上にも乗っているので25センチ、そんな感じぐらいで、25センチぐらいまでのところでいいんじゃないかな。お背の高いお嬢さん、お背の小さいお嬢さんで工夫してください。大きいとお背の高い方ならいいですが、小さいお嬢さんにはやたら帯が大きく見えるので、少し小さめに太鼓も作り、おはしょりが見えるくらいにタレも乗せてあげても可愛いと思います。下がピシッと締まる、これお太鼓の条件なので、ぴったりとつけていきましょう。帯締めはどんなにしっかり締めても大丈夫、しっかり締めてあげてくださいね。こんな風になりましたよ。さて、ここからが形付け。みんなは飛ばしたくなってしまうところです。ですが、ここ大事なところです。特に今日は左右対称の帯。そういうところは形付けが大事です。一番大事なところ。このお太鼓部分の根元が流れていってしまっていないこと。まあ、羽に持ってかれてしまって斜めになっていないように、まっすぐ根元から降りてきているようなことを確認し、お太鼓を少し丸みをつけて広げてあげましょう。少し見えるおはしょりも見えるのだったら綺麗に見えてくれるように、もう見えないように隠してしまうのであればもちろんそれでも構いません。ただあんまり低くならないように高い位置にお太鼓を作ってあげて、小さめだったら底が丸みを持っていていいと思います。丸みを持っていると可愛らしいです。お太鼓パンと張りのある広がりを見せてあげてください。そして左右の羽2枚きちんと文庫の羽をつけてあげてください。そして同じ方向に左右の羽が広がるように溝に手を入れていきましょう。この溝と溝はつながっているはずですから、引き合って作っていってあげてください。お背中側はきちんとお背中につける。お背中につける。で、つく場所なんですが、左右とも同じところに、お背中高さのところに、セッティングをして、そこにセッティングできるように根元から作っていきましょう。縁はきれいに扇形に丸くなるように。こういう羽の場合は真ん中の方が長くて端の方が短い方が可愛くなるので、それは少し意識してみましょう。
最後に上に乗る羽です。これも左右対称ですから、大きさが変わってしまわないように、まず出ているところの羽の長さを同じところに持っていきましょう。そして、ひだはつながっています。手前を引き合ったら、次も引き合って同じところに出していきます。次も同じ場所に出していきましょう。次も同じ場所に出していきます。左右引き合いながら、最後には風合いのある羽を乗せてあげれるように。ふくらすずめと違って、太鼓の山の部分に羽が乗っているので、ちょっとこの辺の処理。まっすぐなっていれば、むしろ、アラが見えない。という良さがありますよ。そして、左右の羽が同じところから出ているっていうのも大事なポイントです。どうでしょうか？こんな風に。横から見ると、背中にピシッとこの部分がついている。隙間がない。隙間がなく背中が埋まっている。背中に羽がついている。これも大事なポイント。すっときれいに体に張り付いたようなお太鼓のタレ。ぜひやってみてくださいね。どう？簡単でしょ？やってみてー。